Oke. Seperti pari ya. To sashi tori. 子供見たい。見たいって。コンビニ取ってりゃいいよ、コンビニ。お店を。コンビニ。コンビニと、ツリーも取ってるよ。はい。ツリー。取ってやろうか。景色をうわー、いいなーって。来たいって言うんじゃないかな。雨が降って。